ガンプラ行きます。こんにちは。今日は初めてのガンプラです。じゃん、ザックを作ります。マスターグレードモデルです。前回のミニ四駆の時にエアブラシを持ってない方も結構いらしたみたいなので、今回は手塗りでもやれるぞということを皆さんにご紹介したいと思いますので見てください。はい、じゃあ開けていきます。結構分厚い箱です。初めてなのにこの大きさ、このボリューム。開けていきます。こんなに大量の部品初めて見ました。ちょっと買って開けた時に中身見て結構引いたんですけど、これもうやるしかないみたいな、本気出すしかないみたいな。出せるのか分かりませんけどね。ちょっと長くなるのでまた前編後編に分けると思いますが、ちゃんと後編も皆さん見てくださいね。はい、全部出しました。はい、じゃあ最初にこの中のパーツから作っていこうと思います。これ私にとっては全部同じに見えるので、番号札をこんな風に作って貼りたいと思います。今から塗装に移ります。鋳造感を出すためにこのテキパテでこのツルツルの面にボコボコ感を出していきたいと思います。隙間とかにはパテなのでつけないようにざっと塗っていきます。塗るというよりも乗せる感じです。ベタベタやったりします。使用感を出すために足のパーツをヤスリで削って少し傷を入れます。はい、これは盾ですが、攻撃された時に受けた傷を今からリューターでつけていきたいと思います。これでベースが全部終了しました。あとは色をつけていきます。今度こそ本当に色をつけます。ザックのカラーで胴体部分を塗りたいと思います。薄く塗っていきます。
できました。やった、もう夜になりました。ゴミがついた。